これは灯油に3割ぐらいのエタノールを入れた時の比較です。メタノールは分離しちゃってダメですけど、エタノールは溶けます、きれいに。これがいいかなと思うんですね。今日はオイルランタンの代替燃料としていいものが見つかったんで、ご紹介いたします。オイルランタンっていうと、パラフィンオイルを、一般的ですけど、あれ、いいですけど、高いですよね。1リッターで1200円ぐらいしますんで、そうすると毎度使うわけにもいかないですよね。そうすると大体流れるのが灯油。こういうハリケーンランタンなんてもう昔からあったんで、私が子供の頃からよくこういうの見たんで、なんとなく当時は灯油使ってましたけど、今もなんとなく灯油使いますけど、ご存知の通り灯油使うとすすが大変ですよね。真っ黒なんですよ。それでこういうランプもすぐも1時間2時間も使うとホヤが真っ黒になっちゃって照明として機能しなくなっちゃいますよね。ですのでやっぱりパラフィンオイルがいいなってと思うんですが、その灯油のすすをなんとかできないか今回やってみました。そうするとですね、なんですすが出るかっていうと、やっぱり不完全燃焼するからなんですが、そしたらやっぱりそこをよくロケットストーブなんかもそうですけど、熱を加熱してやればいいですよね。加熱あるいは保温して熱を加えてやればすすも煙もみんな燃えてしまうんで、その方法でなんかいいのはないか、バーナーで炙るっていう手はあるかもしれないけど、バーナーなんてそれ実用には供しませんから。そしたらやっぱり例えばアルコールなんかをちょっと混ぜてやってブーストしてやるっていう手があるかなと思ったんです。で、先日ですね、このメタノール、燃料用アルコールをですね、少し 20% ぐらいかな、混ぜて、もしてみたら意外に煙は軽減しますよね。それいいかなと思ったんです。ただですね、メタノールは灯油と混ぜると分離してしまって、全然溶けません。で、これは灯油です。実はですね、これ、真っ白というか、透明ですけれども、これ実は 20% ぐらい無水エタノールが入ってるんです。でもこんな感じで全く乳化して透明になってます。で、後でお見せしますけど。で、これにメタノール、燃料用アルコールを入れるとですね、分離してしまって全然ダメです、これ。こんな感じですね。全く嫌いに分離しちゃいます。振っても全然ダメですよね。で、界面活性剤、要するに乳化剤が混ぜればいいっていうことですんで、いろんなの試してみたんですね。シリコンオイル。シリコンオイルってシリコンスプレーの内容物ですから、シリコンオイルだとか、食器用の中性洗剤、それから洗濯用の洗剤、塩素の入ったハイターですね。ハイターだとか、重曹、いろんな酸とかですね。クエン酸とか、いろんなもの試してみたけど、結局全部ダメでした。こんな感じで分離しちゃうんですね。もうちょっと入れると完全に嫌いに分離しますから。ただですね、エタノールの方は入れても分離しないんですね。今ちょっと匂ってますけど、今年はそれもうすでに透明になっちゃったな。こんな感じで綺麗に透明になっちゃいます。今ちょっと匂ってます、ますけどね。これで10分も、もう透明になっちゃったな。こんな感じで全く分離しません。こっちはもうすでに見えるかわかんないけど、すでにここに分離している層が見えますよね。メタノールは分離しちゃってダメですけど、エタノールは溶けます、きれいに。これがいいかなと思うんですね。で、私ちょっと思ったのは、エタノールとメタノール、同じアルコールは混ざりますから、もしかしたらこのエタノールの入ってる、これが入ってるやつに、このメタノールを入れてやればですね、このエタノールが緩衝材になって、もしかしたら混ざるかなってちょっと思ったんで、ちょっとやってみますね。ダメかもしれないけど。どうかな。これはすでにここでもう分離しちゃってますよね。下5ミリぐらい。ちょっと待ってみますね。これは分離しそうだな。ちょっと一旦待ってみましょう。
こんな感じで。メタノールは完全に分離しちゃいますよね。で、さっきやったエタノールはよく溶けるんですよ。エタノールはよく溶けるんだけども、その溶けたやつに今度メタノールを入れたら、エタノールの作用で溶けるかなと思ったら逆にダメですね。全部完全にきれいに分離しちゃいました。結論としてはだから、灯油に無水エタノール、無水じゃなくてもいいけど、灯油にエタノールを、そうだな、2割とか3割とか混ぜてやると、灯油とよく混ざります。ただ、メタノールはダメですね。じゃあ、エタノールをちょっと入れてみます。こんな感じですぐきれいに溶けますよね。よく混ざります。エタノールは灯油とよく混ざります。で、実際ですね、エタノールって実はエタノール混合燃料、エタノール混合軽油とかですね、エタノール混合灯油っていうのが工業用に使われてます。で、実際にはまあそれにさらに乳化剤入れて安定させたやつが製品になってますけど、エタノールっていうのはそういうふうに灯油や軽油なんかと混ざるっていう性質がもともとあるようですね。こういうふうにきれいに透明になります。エタノールは昔、500cc で、まあ、数百円だった、500円ぐらいだったかな、もう10年ぐらい前は。ただここ数年でコロナの影響でものすごい高騰したんで、1リッターで2400円とかしちゃいますよね。 500cc が1000円ぐらいしちゃいますから。ただですね、4リッターで買うと5800円かな。それから私が過去に、今から4年前か、2020年って書いてあるから4年前ですけど、4年前に一斗缶で買ったエタノールはですね、無水エタノールだったんですけど、これも工業用の無水エタノール、これが当時8000円ですよね。今一斗缶で無水エタノール買うとだいたい1万円ぐらいです。だからまあ大量に買えばコストもぐんと下がりますよね。これは灯油にだいたい1割のエタノールを混ぜた時の比較です。まだやっぱり1割ぐらいしか混ぜてないと結構煙は出ますよね。まあ灯油と比べると明らかに煙は少ないですけど、1割だと若干まだ煙は出てます。これは灯油に3割ぐらいのエタノールを入れた時の比較です。3割も入れると明らかにエタノール入れたものの方がすすは少ないですね。まあ非常に綺麗です。こちらはパラフィンオイルと灯油に3割のエタノールを入れたものの比較です。まあこれはほとんど遜色がないというか、場合によるとパラフィンオイルの方が煙が出てるような気がしますよね。ほとんど遜色ありません。まあだからエタノールを2割ぐらい入れるのが、まあコスト面からしても一番妥当かなと思います。